トランプ大統領。主要州のリードが魔法のように消えていった。とても不思議だ。ガネットで話題。内容はこちら。トランプ大統領がバイデン氏勝利の州に対し、とても不思議だ、と疑念を抱いているようです。では、記事の一部を引用し、ご紹介いたします。アメリカで大統領選挙の結果が判明しないまま一夜明けた4日午前10時過ぎ、日本時間の5日午前0時過ぎ、トランプ大統領はツイッターに、私は昨夜の時点で、ほとんどの場合、民主党の知事が治める主要な州で確実にリードしていた。しかし、突然出てきた票が集計され始めると、それが次々と魔法のように消えていった。とても不思議だ、と投稿しました。SNS には、テレビが報じない様々な情報が流れています。では次に、ネットユーザーの声の一部を見てみましょう。まずはこちら。えげつない大舞台でのコントやな。なんだか信じられない展開になってきてますよね。次はこちら。バレるとは思ってたが、想像の斜め上のレベル。これでトランプが負けるようなことがあれば、正真正銘民主主義の敗北。何としても打ち勝ってほしい。民主主義の敗北なんて、絶対に許されて言い訳がありませんよ。次はこちら。日本人はバレないように不正するが、今回のはバレてもいいと思ってやってるように思う。トランプさんが敗走ですか、と退くようには思えないけどな。ゆるパンダも露骨だと思います。最後はこちら。ここまで込みでの一網打尽作戦だったら、トランプは神だわ。この状況でも、トランプ大統領が勝つことを信じています。結論。SNS の情報を見たらわかりますが、恐ろしいほどの真実が溢れ返っています。その情報を見れば、何が正しくて正しくないのか判断できると思います。その情報について、本日のゆるパンダとグレーの二人ごとで紹介しています。アメリカ大統領選は、まだまだこじれるでしょう。とにかく見守りましょう。ご視聴いただき誠にありがとうございました。まだチャンネル登録がお済みでない方がいらっしゃいましたら、チャンネル登録していただけますと、今後のチャンネル運営継続と、質向上のための励みになります。ぜひ、この機会に、チャンネル登録のほど、どうぞよろしくお願いいたします。